皆さんこんにちは、オリエンタルマシーンです。本日の作業を始めます。本日は昨日納車されましたタントなんですけど、エンジンオイルの交換を行いたいと思います。あれ間違えた。これね、ガソリンの給油口を最初開けちゃったんですけど、これ最初スタンドでも間違えて、レバーのデザイン的に私逆じゃないかなと思ってまして、そんなことないかな。これでエンジンオイル、これがオイルレベルゲージ、ここからオイルを入れます。で、昨日ちょっと夜見てみましたけど、下側にドレンがありますので、そこから抜いていって作業を始めたいと思います。フィラーキャップを抜き取りました。フィラーキャップのドレンってなんだか知んないけど重いんですよね、いつもね。エンジンオイルに限らず、いわゆるそのオイル交換作業っていうのありますけど、先にフィラーキャップの方を取って、ちゃんとそれが抜けるのを確認してからドレンから油を抜かないと。わ、すっげえ、これほとんど閉まってない感じ。続きですけど、フィラーキャップがちゃんと緩むっていうことを確認してから下からドレンを抜かないと、オイルだけ抜いてあとはそのままっていうことになっちゃうんで、今日もこれオイルうまく抜けるかな。うまく抜けますかね。あ、抜けたけど手にはくっついちゃった。まあまあ成功の方でしょう。今日はエンジンオイルだけで、エレメントは交換しません。エレメントは次回の時に行いたいと思います。これでちょっと待って、厳密に言うと駐車場がちょっと前のめりになってるから、全然オイルのにじみとかオイル漏れとかないですね。下回りも綺麗。まあまあ本当にいい車を、いい車かどうか、これからまあしばらくこう乗りながら分かっていくんですけど、いい車を買いましたよ。ちょっとこの後オイル交換の後、サビが出てるところをタッチペンしたりとか、そんなことをやってみたいと思います。あ、フィルターあった。フィルターがこれですね。まあフィルター在庫あれば変えてもよかったんだけど、まあそれは次に。今走行距離が7万4千キロ台なので、7万5千キロっていう記録でエンジンオイル交換しておけば、次は8万キロの時でいいと思うんですよ。その時に交換をすれば、フィルターの方はオイルエレメントですね、交換すればよろしいかと思います。だいたい2回に1回ってことになってますよね。皆さんもそうでしょうか。たまにね、やっぱ中古車ですと全然オイル交換をやらない方とかがたまにいるかもしれないので、一旦こう自分のものにしたら、一通りこう油種類っていうんですかね、昨日はクーラントを追加しましたけど、そういうこととかはやった方がいいのかなという気がします。オイルがポタポタになったので、もうちょっとだけ待って、ローダウンしてないとこんだけオイル交換が楽っていうのが分かりましたよね。このオイル処理ボックスがオイルパンの下に入んなかったりするとオイル交換も大変なんで。私の件もリアはローダウンをやめてノーマル車高にして、今ホットロッド風に前下がりになってるんですけど、そのうちフロントも元に戻そうかなっていうような気がしてます。リップスポイラーつけてからさらにこう車高が下がってですね、あ、車高っていうかクリアランスですね、地面とのクリアランスが下がって、ちょっと乗りにくくなってしまったのかもしれないので、そういうところ、まあ、実用も兼ねてるので、ショーカーじゃないですからね。よし、これでもうちょっと待とうかな。いいですかね、これでね。もうちょっと待とうかな。その間にタッチペンしてきます。おはようございます。さて戻ってきました。あ、いいですね、オイル止まりましたね。それではこれでドレンボルトを戻していきます。ところでこのドレンボルトってなんで真下についてないんですかね。真下についてる方がこうやってオイル交換の時とか全部オイルが抜けるんじゃないかなと思うんだけど、もっと何かこう深い意味があるんですかね。ここは絶妙な。よし、いや、これが抜いたオイルです。今回購入したオイル処理ボックスはいつも私が愛用している桃太郎と違って結束バンドがついてないんですね。結束バンドなしだ。よし、それでは次にオイルを入れていきます。ダイハツの KF エンジンということで、他のダイハツ車と変わんないですから、まず 2.5 を入れます。500ずつ入れます。計算しやすいから入れます。500、あ、入れづらいな、なんかいろいろ障害物があるような。これで1リッターでしょ、多分ね。 2.5 から3リッターの間ですからね。これ ボンネットの縁とかがすごい迫ってて入れにくいので、500ずつにしてよかったですよ。これで 1.5、これで2リッター、 2.5、 それでフィラーキャップで量を確認します。フィラーキャップじゃないや、レベルゲージだ、レベルゲージで量を確認します。あ、加減のところにちょっと引っかかったぐらいなので 300cc ぐらい入れたいと思います。
300、これで 2.8。 オイル入れてから1回回すとまたちょっと変わるので、それもやりたいと思います。いいですね、上限になっちゃった。回せばちょうどいいんじゃないかな。1回エンジンを回してみます。その時にフィラーキャップをつけないとオイルが飛び散るほどじゃないですけど、こう跳ねるみたいに動くんですよね。よし、エンジン始動します。静かだな。よし、おはようございます。これで量を見てみましょう。全然わかんないけど、あ、こっち側が合ってんだろうな。これでいいと思います。よし、 OK、 オイル交換完了です。よし、あ、フィラーキャップをちゃんと閉めてないでしょ。危ないね、こういうことしちゃ。これあれかな、みんな心配だからキュッていつもきちんと閉まってんのかな。皆さんはこれ手で閉めただけにしてますよね。いつも開けるときにスムーズに開かないから、工具使って閉めてんのかと思っちゃいました。よし、クーラントも入ってるし、キャップも閉まってて、冷却水 OK。 よし、それでは本日のタンとオイル交換の作業をこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。失礼します。